で、まあ、僕らのネタがね、うん、始まりましたけれども、はいはいはい、見る、一応見てみますか、見ながらやります、はい、ね、確かにその事前のあの煽りみたいな部位とかもそんなにねちゃんとは見てないから、確かにね、うん、てか俺見てないからね。早速参りましょう、 B ブロックトップバッターの登場です。いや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 面白いわけねえだろこいつら。ここめっちゃ面白いな。やばいなこれ。ゴミみたいなやつが出てくる。ゴミやこいつら。ミュートのブシャリシ。ミュートのブシャリシ。ありえねえだろ。おもろいわけない。あのさ、その、これは本当俺らをさ、もうピエロにしようという ABC のコンターが透けて見えるような。本当だよな。この写真いっぱい撮ったんだよな。いっぱい撮ったよ。いっぱい撮って、なんでこれなんだよ。ちゃんとしたやつも撮ったよ。一番変な、一番変なやつしやがって俺ら。令和の令と、T.I.M. さんの炎ね。炎ね。いや、いいって、うん。昔の写真出るってなって、うん、俺らの NSC の時に撮った、大ライブの、ね。大ライブの時に撮った、うん、あの、サマーズさんの潜在を意識した写真。これも変だって。俺の衣装なんだよ、これ。本当だ。でもね、私服なんだよ、ね、これ。あ、出席の感じの合ってる。あ、本当だ。これもさ、うん、俺が応援よろしくお願いしますってさ、うん、書いてた。そこにサイン書いたんだよね、書いてた。サイン書くっていうボケだったのに、うんうん、サインカットされてたね。サインも載せますって言ってたよね、言ってた、うん、サインカットされるんだったら俺応援よろしくお願いしますって書かないよ、フリ、うん、だもん、めちゃめちゃだったね、うんうん、一番笑顔で帰りますじゃねえんだよ。ちょっと面白いな。黙れよ。すごいな、こいつ。一番笑顔で帰ります。なんか下、クラハドールみたいな。黒手袋するみたいな。黒い手袋してさ。一番笑顔で帰ります。キャプテン黒、お前。キャプテン黒じゃねえよ。ワンピースの。違うよ。え？なんなん、こいつら。あー。一回目が光ってる。目光る。猫みたい。見てないんだよ、俺マジで。うん。そう、これなかったのにね、こんなの。CG だ。ちょっと一回止めていいですか。一回マイクを高く上げすぎました、僕が。そうなんです、ミスりました。今思い出した、そうそう、ミスった。ミス、ちょっと高いかなと思って、下げました。はい。どうも、お疲れ様です。令和ロマンです。下げてんじゃねえか。下げてんじゃねえ。ちょっと変わったマイクだったのよ、なんか。そうね、ここでね。黒いとこだけ触ってください。そこ触ったら上がりますみたいな。ニッパチありがとうございます。パクチューがね、ちょっと残りがな。パクチューが、いや、うん、2人だけしかしなかったから。いや、まあそうか、あの音だね、その、あの、いじんないから、あの、賞レースでそんな。ニッパチがね。ニッパチとかいじんなくていいから。1パチよりはちょっと高い。いや、パチンコじゃないから。そうそう。ロマンというですね、出てましたね、オールドモダンコント君なんです。ニューレトロベシャリシ。こんな感じに聞こえるんだよ。全部ありがたいから。よくないから。そうなんですよ、僕アイドルなんですけど、何も言ってないよ、何も言ってないよ。あの世代で言うと AKB がね、すごい流行ってる世代で、うん、AKB 好きなの、20代 で AKB 最近聞き直して思ったんですけど、うん、あれって大島優子さんとか前田敦子さんとかが、優子先言っちゃったいいだろ別にバレちゃうな。前田敦子、大島優子って言いたかったところ。いや一応そういう風に言ってたんですけど、うん、なんか本番で急に大島優子が言う子だったよな。いや、いい、そんな気にしないよ、気にしない、気にしない。それで言うと俺はな、うん、そこが出てしまったな、うん、じゃ応援してた気持ちが出ちゃったな、うん、じゃあミャオって言えミャオって言えよ。それわけわかんなくなるだろ。ミャオとかミャオとかミャオとかって言ったらどうするの。さっきの宮崎美穂さんって言うの。宮崎なんでミャオって言うの。急にミャオって言わないか、言わんやろ、言わんか、急にミャオとか佐藤亜美奈とか誰だよ、誰だよ、誰だよ、春キャンとかってなっちゃうだろ。そうキャンパスやなっちゃう。春のキャンパス本キャンじゃねえよ。春キャンで、知らはるかさんだよ。知らないよ。知ってるんだって思うんじゃなくて、うん、作詞してる秋元康さん、秋元先生がこういう歌詞考えたんだ、思いながら聞くとめちゃくちゃいいんですよ。よくないだろ。何がよ。 AKB の曲って秋元康が書いてると思うとよくないんだ
持ってこいよ、秋元先生ですよ、ね、皆さん、目が知ってるよ、ね、ちょっとふくよかな、大きめの分かる分かる、目つぶら、一回目つぶって、ね、目つぶって、ね、目つぶって、ね、で、こうステージがありまして、うん、AKB のメンバーがバーっています、うん、で、そこのセンターに秋元先生を置いてください、なんでだよ、ね、置いてください、そこにはいねえ、皆さん、今日だけ一回置いてください、ね、何何その状態で聞いてみてください、うん、AKB48 に大声ダイヤモンド、え、何て大好きだ君が大好きだ僕は全力で走るえぐいって大好きだ何これずっと大好きだ声の鍵に叫ぼう叫ぶなよ大好きだずっと大好きだ息が苦しくなるよ走ってるからだろよくないよくないよくないっておじさんが大好きだって言ったから全力で走るはいはいなんか噛みましたなんか噛みました全国力って言ってますこの時点で、はい、もし優勝しても賞金は渡さないつもりなんでだよなんでだよ全国力って言って全国力って全国力全国力全国に行ける力ね全国に行けるほどの力って言うんだよねじゃあすごいじゃないかよくないよその方よくないよあと涙サプライズっていうね友達の誕生日を祝う歌があるおうちの情報はルンベルガーター雰囲気にも目隠ししてその飲み出せず腕を掴んで連れ去る体育館反対だもう遡ってオニャンコクラブのセーラー服を脱がさないでもうエグいじゃねえかよ知ってる知ってるセーラー服を脱がさないででしょ B メロなんですね B メロ B メロちょっと待って、なんて言った今、なんか洗脳みたいな人だよ、俺。俺はビーガンなんですね。ビーガンなんですね。ビーガンなんですね。こんなん言ってたら。ビーガンなんですね。びっくりした今。洗脳みたいなことしてました。びっくりした。エッチ推しといけど。一番エグい。一番エグい。エッチ。エッチ。秋元先生、中学生みたいなこと言ってるからこんなふざけてたっけこんなふざけてたなんかせっかくだからやんな、秋元先生の真似急にやりました急にやったのポップじゃあもっと遡って、美空ひばりさんの川の流れのように秋元先生よこれね、あの YouTube のコメント欄で指摘を受けましてびっくりしたんですけど、はい、何ですかあのセーラー服を抜かさないでより、うん、あの川の流れのようにの方が後ですはぁ、あこれマジボンミスなボンミスってこれマジボン、まあ、ボンだなでも、まあ、ボンミスだけどイメージだけイメージだけオニャンコってむっちゃ前なんよそうかデビューだからほんでまあてか川の流れのようにが結構そのね美空ひばりの晩年みたいなそう晩年の歌だからなるほどねちょっとねこれはありがとうございますご指摘ありがとうございますご指摘ありがとうございますご指導今後行かせていただきます川の流れのように知らず知らず歩いてきた遅く長いこの道振り返れば遥か遠くふるさとが見えるこんな才能があるのにどこ見てんのお前どこ見てんのこんな才能があるのに遠くにすごい遠く見てこんな遠くの昔の秋元先生に思いを馳せるのを昔に思いを馳せる楽屋映画の時に始めたんだよあ、そうだなんかゆうすけさんのめちゃくちゃ変なところと思ってあ、ほんとだ友達より早くやめろ一時に遠い頭の中どうなってんだよ秋元やつし友達友達友達より早くこの曲でやめろ川の流れの友達より早くちょっと待って、なんかさ、このあの結構、本当2、3日前にこうしたじゃない、はい、でも、それ初めて映像で見たから、なんかめっちゃ面白いの一応あの、美空ひばりさんの顔の中じゃなくて、うん、青木隆二さんの顔の中モノマネのなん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 てねよりよりこうなって面白いな、これJY パークのこと考えながら聞く20も最高なんそれもよくないなもういいよどうもどうしたなるほどこれもね皆さんも言っていただいてありがたいですね、うん、はいはいはい、言っていただいて結構本命好きそうですねまあこれなんかアンアン寄せってね素晴らしいライブがやっぱ生まれてるんでね本当ですよ、うん、あ今でも忘れないアンアン寄せなのよね西荻のね、うんうん、西荻のガストで生まれました
そうね、はい、喋ったら生まれました。生まれましたね。はい、よかったです。やっぱね、やっぱライブマンのライブではいいネタが生まれます、ね、ライブマンって言うな。やはりこういうのがね、うん、まあ僕はまあ、うん、まあ、結局そうっすけどね、どうしてもね、うん、どうしてもやっぱ外部のライブでしか生まれないね、こういうのはね。なるほどね、確かに、ね、自分の中のこう衝動としてはね、うん、まあそうでね、あの、うん、本当はこれだからできた時に受けたし、なんかグランプリとかでもやったから、うん、もうあれなんだよね、 M1 で、うん、まあ、これだから絶対準決勝上がれないけど、うん、順々でやったら 100% 受けるっていうことで、はいはい、もうあの受け落ち、いわゆる受けたけど落ちたまで、うん、あの確定したから、はいはいはい、ふーってした。恥かかない。そう、恥かかない、ふーってしたの。はいはい、白山の時と一緒。そうね、白山の時もそこしかできなかったから、うん、ふーってしてたら、うんうん、けどもね、本当にこの1回ね、先月ぐらいに6週連続ぐらいであの大阪行ったんですけど、うん、先月ぐらいまで、うん、あのライブで行き続けたらね、うん、ちょっと大阪行きたいかもと思っちゃって大阪好きになったんだよね。大阪好きになっちゃってね、うん、大阪ラバーだ。そう、うん、本当にあの終電に間に合ったよ、0時過ぎ前にそっちへ行くよって言ってさ、うん、終電で大阪行ってんの。終電で大阪行くなよ。次前でそっちに着くよって言ってさ。誰に言ったんだよ。メール短すぎたかな。メール使うなよ。今時メールじゃねえだろ。大阪好きになって。万博公園のって。いねえだろ、太陽の塔行かねえだろ、まず公園の。あの辺行かないでしょ。そうそう、でちょっとだから、うん、最終戦でやっちゃったね。はいはいはい。まあ通るなら ABC かなと思ったし。まあね、確かにね。ぶん投げかな。うん。通してくれました。通りなし、通してくれました、ね。案外長ということで。あれ。でまあ C も見て、注文見て、でハッパーさんのバーガー、はいはいはい、エブコだけのバーガー、うん、で裏でさ、うん、引いてさ、交番ね、交番引いたんですよ。引いてね、バーンって出てさ、うん、あの一番カブポスターさんってなった時に、うん、はいはい、これはやべえねって思ったね。誰？ケニー。一本でもね、カブポスターさんがそんなにね、こう爆発的なネタではなかったよね。うん、まあ多分その本人的にもネタない中でこう必死になんかね、何年か前のやつを改良したらしいんだよね、はいはい、5、6年前のやつはね、うん、そうそう、ブラッシュアップだから、そのなんかこう圧倒感はやっぱな、まあ、ハードルもすごいやったしね、そうね、最後の大取りでっていうのもあったんだけれども、うん、っていうので、でも2本目ってなった時にね、はいはい、あのネタも知ってたしね、うん、こう1本目のネタをこう振りにし、はい、できちゃうというかね、うん、近いからね、距離がね、そうね、最後ネタ終わった直後にもう1本あるから、カベポスターさんネタ2本連続でやってるんだよ。そうそうそう、やってんのよ。でその方がね、良くない時もあればいい時もあるじゃん、同じパッケージ。例えば小竹さんがそれだったら厳しいと思うんだけど、そうだね、あのこの振った上で2本目のあれが元気だったからね、よりこう1本目の永見さんのこう静か感をさらにこう、はいはいはい、ひっくり返せるようなね、うのがありましたんで、もう素晴らしかったね。素晴らしかったよ。でも1本目の受け方を見まして、あ、これも、あ、まあ、これもなかなか大きい、カーベポーサーさん、優勝だよね、なりました。なりました。そうだよ、なりました。小竹さんと3人で、受け方もね、なんかもうその、わーみたいな受け方もしてるもん。やったー、カーベポスター壁ポスターを浴びてたもんね、客が。ショーシャンクみたいな、ショーシャンクみたいになってる。ありがとう、モーガン・フリーマン。本の中に隠してくれて。ショーシャンクすぎるだろ。本の中に なんか隠すやつあるね。くり抜くやつ。あれツッコミ早っ。ツッコミ早っ。早面白っ。マジで俺この山里さんの声聞いてなかったから。食ってないぜ。早っ。これね、食ってないぞ。山里さんとはね、もちろんえぐい、えぐいな、ちょっと驚すぎる。すごいな、早っ。こんなクリティカルに一瞬で聞こえるか。俺は手が逆ってすぐ言ってくれた後、手が逆ってね、そうね、完璧や、天才や、彼天才や、天才やんけ。なんだよ、冷めたわ。で、うん、ピピ両論の2本目。いや、賛否とかで。ピピ両論。ピピが、カレピッピ両論。いや、カレピッピ両論。カレピが2人。カレピが2人。浮気してんじゃない、二股してんじゃない。色変わったんだよ、背景の。見てた？見てた？何？俺が、うん、あの、もうちょっと出てるって。ちょっとばっかりして、なんでお前ちょっと出てんだよ。実はあのちょっと出てます。なんで出てんだよ。もう
出ちゃダメだよ。もう出てる。しかもさ、出てるとかじゃなくて見切れてるよな。はみ出しちゃってる。ちょっと出てました。ちょっと出ちゃって。出ちゃってました。レアロマンです。どうです、お願いします。先にやっとくか。衝撃漫才のサムネ作るな。いいか、使えなくて。勝手にやってくれるか。やってる大丈夫ですから、お願いします。お願いします。そうなんですよ、トイストーリーがね。誰と喋ってんの。ちょっと。俺の髪乱れすぎか。さすがに。ギャン見出ししちゃった。ベジータみたいになっちゃった。ベジータになっちゃった。こっからはずっとベジータだ。ずっとベジータなんだ。ずっとベジータ。そうだったんだ。気づかなかった。トイストーリーってあるじゃない。好きなおもちゃがね、こっちと動いてた。ちょっと気になっちゃう。あれね、もう次はもう子供の前でおもちゃ動いちゃった方がいいと思います。ダメだよ。子供の前でおもちゃ動いちゃった方がダメって、その方が絶対喜ぶから。よくない。やってみよう、一回リアルな。やってみリアルな子供やってみ。リアル子供、ね、リアルな子供。そうそうそう、俺はおもちゃとかやりますから。おもちゃやるの、はい、うん、ちょっとお抹茶みたいに言っちゃったな。俺ちょっと思ったけど、お抹茶って言ったんだよ。お抹茶煎じ体として、お抹茶煎じ体の自覚ありすぎて、ね、そこはやっぱお抹茶って言っちゃったんだよな、うん、残していかないとな。知ったそんな、まあまあまあ、伝わったとは思うよね。あ、マスクフルオープン、絶対やめてください。絶対やめてください。本当にやめてください。やめてください。やめてください。調子乗りました。でも子供やるんで、子供やります。急にやりました。ここで行くのが主人公。なんですかこれ。こう聞くとね、うるさいよらしいね。はい、あの僕が喋ってるんで、はい、あうるさいよ。あとはい、あの意見寄せられてます。届いてます。いや届いてます、我々のところにも。いやでもな、でもなというかね、でもずっと、うん、あの舞台とかではね、うん、同じ感じでやってはきたんだけど、はい、そうなんですよ。これがね、あのいわゆるピンマイクの魔物ってやつですよ。いや、まあ、舞台に魔物をいるとか言うけどな。ピンマイクに魔物、ピンマイクに魔物いるの。これはね、申し訳ないんですけどね、もう、まあ、理解してもらえなかったんだろうな、そこかな。これ要はあのピンマイクとあって、僕にもついてます、うん、でもセンターマイクがあってフットマイクもあります、うん、とにかくいろんなマイクがあって、どれかじゃなくて全部で拾っていただいてるんだけれども、うんうん、
そのバランスっていうのはその番組の人とか音響さんが決めるんだよね、うん、ミキサーさんって、うん、だから1本目のネタの歌のネタやるときに、うん、俺前センター前が生きてないと思って、はいはいはい、生きちゃうと、うん、俺の歌なんかすごい入っちゃう、うん、構造上こうやんなきゃいけないから、ね、でこっちのツッコミが小さく感じるとウケないから、うん、ちょっとお願いしていいですかみたいなこと言ったら、はいはいはい、あ全然お任せくださいみたいな、うん、もう好きにやってくれれば絶対大丈夫なんでみたいなことになったわけ、はいはいはい、実際1本目見てみたら、うん、結構音のバランス同じになってる、そうだね、多分センター前の入りを減らしてくれてて、うんうん、だから俺の歌声とあなたの声が同じぐらいですごくなってるの、はいはい、でもそれを1回やっちゃったから、うん、2本目はこれ動画的には俺、うん、これこの事前に送ってるわけですよ、何やるか、うん、送ってるけど、うん、その俺の声がでかくて舞台だとあなたマイクからちょっと離れて、うん、ベース音としてなってるんだよ、フロントパーク的な、はい、フロントパークのベース音いやそんなにベースの音じゃないけどドゥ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 元冬樹がベースの音だけだったやつあったね、あったけどこの音、うん、この音の上に俺が俺の声が完全に勝ってなきゃいけないんだけど、僕が BGM ってことだね、うん、そうでその音量で泣いてんのよ、うん、実はこれ皆さん、まあ、そう割とちっちゃめに泣いてるんですけど、うん、やばい同じ音にしなきゃっつってここので音を、ね、マックスにしてくれてんだよね、うん、多分ね多分、うん、で同じになった結果、うん、うさぎかわいそうじゃん俺だってかわいそうじゃんだってボソボソ喋ってさそれメガホン通されてさうるさいよって言ってかわいそうじゃん刺しでうまいこの気がいいのも刺して難しいってこれね無理ゲーまあそうですね無理ゲーでもねだからこれ会場の人はね多分そんな違和感なく聞こえてたんじゃないもしかしたらねそこまでは確かに会場はね良かったとだから良かったと思うけどね配信がどうしてもねそういうのあるよねなかなかねカメラワークもあるしなどういう意味？どういう意味？吉本興業じゃねえかよ。いや、わかんないよ。吉本興業じゃねえかって言っちゃったよ。仁様もにっこり。仁様にっこり？仁様にっこりやね。うん。あれなどなど。などなどありましたけど。まあ、ありましたけどもね。うん、まあ、これはね、うん、これもまあ、1本目が秋元康だからね。うん。2本目はもう、もっとめちゃくちゃじゃないと。そうですよね。ハイヤーエンやローという。うん爆発が何かないと、うん、あれやろうということろで、うん、あれになりましたね、うんうん、まあでも本当にそうでしたよね、うん、多分別に普通のネタやったら多分カノスさんに勝てなかったですね、そうですね、ございますので、うん、何にもやりきりましたね、まあそうですね、うん、本当にやれることはやりましたね、やれること全部やりましたよ、あら中村俊ちゃん本当にね、はいはい、まあで、まあもちろんね、結果発表は、うん、あの、止まりちゃいます。はいはいはい。ということでございます。で、同点ということで。はいはいはい。一番いいよね、ダントツでさ、勝ってくれてさ、すがすがしくさ、で、うん、あの、2位が2人でさ、3位っていうのが、ああ、確かに。3位なんだけど、準優勝とは言ってくれるっていう、うん、最高だよな、うんね。準優勝なんて何組だっていいんだから。うん、それでいいよな。言えばいいんだから。小田さんとも仲良くな、仲良く終われたし。うん、よかったよかった。やっぱで、結局あのさ、ファイナルステージ、あの、うん、浜田さん、ケム、小竹さんと、やっぱ結局法学部なんじゃ。はそうなのよ。法学部なんだよな。本当に。うん。みんなの、法学部入るよ。芸人になれたやつ。リーガルハイと一緒。お笑いってリーガルハイと一緒だから。素晴らしいわ。最高。一緒、リーガルハイもお笑いだからね。リーガルハイもお笑い。お笑いだからね。はい。まあでも本当に良かった。この2本でやられて良かったですし。うん、まあ、僕のまあ裏テーマとしては、あの発表しますけれども、なるべくですね、あの彼の目をつぶらせて思い出を減らしたかった。なんでだよ。はい、なんでだよ。はい。日本間その、うん、ね、日本とも目つぶったり、泣いたりして、うんうんうん、あの思い出をなるべくゼロにしたかった。真っ暗。うん、舞台上の何の思い出もないでしょ。なんもない。お客さんが笑ってるとかも、笑顔見てないでしょ。真っ暗。うん、真っ暗でしょ。うん。ABC ってこういう大会なんだ。尖った大会だなと思って。お前の走馬灯を減らしてやった。ねえ、走馬灯を減らしてやったの。真っ暗が走馬灯だったらどうしよう。走馬灯を減らしてやったのさ。なんだよそれ。ということで、ね、はい、できましたんでね。まあ本当にね、素晴らしい大会でした、ね。素晴らしい大会。終わったと思う。またね、あの来年。来年。あの僕らね、うん、もう出れます。出れますもちろん。あとここ。我々令和ロマンは ABC グラ、笑いグランプリ。うん、
出場します。M1 の記者会見とかあるよ。今年もやりますみたいな。来年もやります。当たり前のこと言わなくて。で来年もですね、賑、やかしに参りたいと思います。来年何してるのかね。いや、優勝目指しましょうよ、それは。優勝目指して。絶対に優勝しない。なんで準優勝した人はでも演技いいですよ。オズワルドさんもカルコサスもそうですけど、優勝しがちですよ。だって優勝したらもう出れないでしょ。なんだそれ。そっち。和田さん。通風の和田さん。もう一回マスダ入って大学生8年間やってた和田さんじゃんお前。いや和田さんじゃねえから。いやその和田まんじゅうさんじゃねえから。和田まんじゅうさんじゃねえから。俺バーガーだからマスダ入れないよ。和田まんじゅうさんだって関係ないですけど、はい、でもな毎年出たいと思わせるぐらいの。でも本当にそうでした。はい、出たいです。出たいです。なので毎年出たいです。はい、毎年出れる。また来年も呼んでください。呼んでください。ぜひね、侵入したいと思うので。侵入っていうか、ね、はい、ネットのみんな、はい、ね、あのいろんなね、みんな、うん、ここから、うん、なんだろう、また本当に、うん、うん、また来年も、うん、また来年も出れるように、うん、我々はレバロワンは ABC お笑いグランプリを軸にネタをやっていきます。あ、珍しいかも。チャンネル登録お願いします。チャンネル登録お願いします。チャンネル登録お願いします。